8月7日、月曜日の26時50分からテレビ東京のプレミアメロディックスさんでショールーム選抜として出演させていただきます。神様も呆れるくらいにがテレビ初披露ですね。そうなんです、よろしくお願いします。そうなんですよ。ちょっとツイートをしようと思います。テレビ初披露、初披露イエーイ。ドラッグストア、全国のドラッグストアでも店ポップがあったりします。イエーイ。私ツイートって言った？ポストね、ポスト。
ポストっていうらしい。怖い。TVerでも見れるか。TVerとテレ東のアプリでも。おお。いろんなとこで。イエイイエイ。いやアプリからも見れてね、いろんなとこで見れるからいいね。イエーイ。そう、今日 AKB 新聞さんで取材もありました。はっはっはっは。あと、そう、高崎綾子の隠れ家ね、もう収録してきました。楽しかったです。確かにご機嫌かも。いろんなことはあったけどね、今日。ずっと何かがあった一日だったかも。全国ツアーをね、見ていただいて、そこでなんか目を引いたというか気になってたのがサーヤンだったんで、そこで選んでいただきました。嬉しい、めっちゃ。そうみたい。
嬉しいなでももうすぐなんですよね、公開もすぐ載せてもらえるということで。嬉しい。だから今日はカナエピもあったけど、ウレエピがいっぱいあって通り越しました。そうそうあ、ありがとう。ウレエピがいっぱいあった。まあ人生ね、やっぱりウレエピだらけではないということよ。ウレエピがいっぱいあったら生きるね。カナエピがあるからこそウレエピが輝くものですよ。急に深い話よ。そう、私ね、そうなんよ。どっちも来るんだよ、一緒に。どっちも一緒に来るけど、結局は後々ためになる。そうそうそう、なんか今日前髪重いかも。日によって日替わりの前髪。名言。心に刻みます。うん、元気だよ。あ、そう、あのね、カラーズのね、衣装もね、ちゃんとありました。髪型迷う。まだね、合わせてはないんだけど、どうしよっかな。去年はね、お団子したから迷ってんだよね。だから今年はおろしでいくか。でもおろしライブでもするしな、みたいな。高めのツインか。確かにしないもんね、普通。でもツアーでするかもみたいな。する予定はなかったけど。クマさんヘア、確かにしないもんね、クマさんヘア。ちょっと待って、見てみるわ。ちょっと一瞬。え、福岡ではやらない。一回もうちょっと見てみるわ。
これでしょ。クマさん、クマヘア、でも私この前さ、まとめ髪もねツアーでしてみようかなって思ってたよ。まとめ髪しないじゃん私。なんかどっかでしようかな、なんかどっかでしようと思ってるのはまとめ髪とサイドポニーとか。クマさんはね、衣装的にはどうだろうこれ。でも二つ結びが似合いそうな予感。クマさんは似合わんかもしれん。三つ編みも似合うかも。三つ編みか二つ結びとかにしよう。決めたわ。私の衣装はそう可愛い系かも。去年結構ねスポーティーな感じだったけど、今回は結構可愛い系かもね。イエーイ。そうなの、サイドポニー私人生でしたことないんだよね。二つ結びにしようかな。あ、高尾でしたか。いやでもあれはライブじゃない。あれはライブじゃない。ツイン、なんか確かに高めツインは違うかもな。これはおろしでもない気がするんだよな。なんか二つ結びでなんかアレンジしたいよねって感じ。めっちゃ喋ってる。そうなのよ。ってことはツイン、高めツインをツアーでするかもしれない。衣装にも合うかな。新しい衣装にも。でも私新しい衣装に一番合う髪型さ、片耳かけのさストレートって思ってるんだよね。一番似合うと思ってるの。でもできる限りツアーの中で同じ髪型はせんどこうかなって思っとるけど、全部違う髪型にしようかなって。神戸夜ハーフツインか。やっぱハーフツインの巻きがすごい人気、ファンの方から。自分的にはそんなにやけど。そうなんだ、わかんないもんだね。
わかんないもんだね。そうなんだ。私的にしっくりくるのは、そう、片耳かけのストレートが一番しっくりきてる。確かにポニーテールは確かにメンバー人気が高い。サーヤンのポニーテール好きっていうメンバー結構聞く。そうなんだよね。そういうことか。そう。最近してないですね、全然。お楽しみにですね。気分によって変えてこ。じゃあ福岡でしよっかな。いや、やめとこ。いや、やめとこ。どっかでしょ。凱旋だからこそあれかなみたいなね。でもどうしようかな。そんなにみんながポニーテール好きなら、ハーフツインとポニーテールの二大強と見た。ファンの方的に。そう、あ、おろし以外で。おろしは自分が好きだからね。自分の好きなのはそう、おろし。おろしとハーフアップが自分は好き。でもね、でもね、二つ結びも好きなのね。二つ結びもなんかね、すごい動きやすいから。涼しいし。
そう、昨日さ、ファンクラブの、ブログに、なんか、自己紹介をね、載せようと思ったんですけど、書き始めたらめっちゃ長くなって、気づいたら1時間経ってて、めっちゃ細かいんですけど、細かく書こうと思ったら、だからどうしようかなと思って、本当は今日投稿したかったんだけど、もうちょっとかかりそうだな。だから分けるか、もうその一つにまとめるか。そうなんですよね、やばいよ。まとめるのもいいなーって思っときながら、でも分けると見やすいし、結構細かいですね。細かいし、なんかそれを見る方はなんか他言無用にしていただきたいみたいな感じのぐらい細かい。なんかでも言ってほしくないみたいな。そう、そうなんですよね。だからうまくいったら、うまくいけば、うまくいくかな。あさって。でもあさって明日更新したいんだけどな。明日できるかな、もしかしたら。なんか急に前髪がさ、すごいさ、いい感じになってない？なんか前髪いい感じになってない？いつの間にか。すごいよね。すごくない？なんか、いい感じじゃない？私、こっちの耳かけの方がいいかな？こっち耳かけの？メイクがいいんかな、今日。私最近ね、こっちにしてるんだよね、耳かけ。素材違うかもや。やっほー、やったねん。機嫌もいい。なんか時々でもさ、本当に意図せずにさ、綺麗な前髪になる時ある。充電してなかった。でもこういう時は休みの日になりがち。休みの日に調子良かったり。
そうなんよ。なんか今日ちょっといつもと違うって思ってもそれが分かんないんだよね。テロップどんな感情よって感じ。よ。そう、最近顔文字にしてる。テロップ、これ手だよ。毎日かわいい。ありがとう。肩かわいい。あ、そう、これかわいいでしょ。今日の服かわいいよね。ちょっと長袖だけどリボンついてんの。かわいいよね。イエーイ。私にしてはちょっと珍しいかも。なんかこの辺がちょっと珍しいかもしれないですね。インスタにね、私服を載せようかなと思ってますね。おしゃれしてます。なんかあれ、今日は室内だったからいい感じに良かった。冷えもせず。そうなんですよ。なんか、ね、すごいこっからなんだろう、なんかこう見えないけど、なんてフリフリがクロスしてる。かわいいんだよねこれね。そう、一目惚れしたんよ。かわいくて。でもちょっと今までとは違う系統だけどね。そう、今日じゃない、今年はいろんななんかファッション着てみたいなって思っとるか。なんていうブランドだったかな。タグに書いてあったりするよね。ああ、僕の名前とかからの。パルコにあった。パルコにあった。でも7回なんだっけな。でも結構最近できた場所なんだよ。最近、そうなんだよね。結構でもスコバはミニスカートがすごい多かったんよ。でもミニスカは買ってない。
リードット、あ、リードットです。最近できた。7回会ってた。そう、ミニスカ、そうミニスカ着ていこうと思ったけどね、そうなんですよ、ちょっと禁止っていうか控えめにっていうあれがなんかのがあって、そうそうそう、禁止ではないけど、あのね、私服ではいいけどみたいなって感じ。でもそうなん、私の家ミニスカってね、そうなんよ、膝丈もミニスカだしそうなのよ、ちょっとね、あの、そうなんですよ、実は私の言うあれはそうなのよ、実は。しかも私の身長的にね、それがミニスカだとしても結構長いので、膝上ぐらいなので、そうなのよ、そのぐらいなんですよね。私が入ったらちょうどいいみたいな。でも可愛いんですよね、ミニスカート。なんかミニスカ、でもミニスカってでもなんだろうな、秋とかに着るミニスカ可愛いんですよ。スウェットとかと合わせるのが私すごい好きなんだよね。スウェットとかパーカーとかと合わせるのが好きで、一番私の好きな、かわいいよね、わかるわかる。だから秋は秋に着ようかなって。夏はね、あのね、夏もかわいいけど日焼けする日焼けしちゃうか、足が。ちょっと日焼けがすごい気になる。ショーパンね。でもそう、トップスによってはやっぱり短い方が絶対に似合うコーデもあるし。でも最近ね、ズボンが好きなんだよね。なぜかというと、ザラっていうブランドがあるんですけど、そこのズボンがなんか私の丈に何か知らんけど私の身長に合うズボンって今まで本当になくて、絶対裾これ踏むでしょみたいなのが普通なんですけど、そうだから裾 なんていうかね、そうなんか上げなくても、上げる追加料金で上げなくても裾上げか、そうなんかザラ行ったらいろんなサイズのねズボンがあって、36とか34とかいろいろ書いてあったの、38とか。これ何の数字やろうと思ったけど、なんとそれが私ジャストフィット超楽だから、そこで買ってる。もう私2色買ったもん。めっちゃ嬉しい。
だから最近着てるんだよね。なんかすごいおしゃれになった気分で。みんなザラ好き。うん、好き。みんな好き。そうなんよ。STU メンバー特によく聞く、ザラ好きって。うん、めっちゃ嬉しい。うん。生地もいい感じなのよ。本当に全身鏡があったら本当に外カメでフラッシュ機能つけて撮りたいぐらいのコーデができる。そう、でもそう、なんかね、閉店したりとかもしてね。そうなんですよね、数少なくなってきてる、広島から。でもザラはね、そうな、気づいたらね、本当にね、なんか、なんだろう、すごい金額になってるから気をつけなきゃ。通販もあるのか、あれもこれもってなったら。そう、私ね、洋服好きなんですよ、めちゃくちゃ。私洋服がめちゃくちゃ好きで、だから知ってる？なんかね、ほんと私毎日見てるんですよ。毎日見てて、いろんなブランドの服を。そう、カートに入れたりね。デザイン、なんで私ね、デザインするってってよりかは着たいんだよね。見たり着るのがすごい好きなんだよね。またデザインとは違うんだよね。うん。とか撮影もすごい好きだから、そう、モデルさんになりたいんだよね。そうなんですよね、ファッション誌乗りたいな、ファッション誌乗りたいな。そうなんですよ。でもね、そうだね、もし自分でファッションブランドとか作れたら、自分でモデルとかね、できたらすごいいいよね。そうなのよ。うん。とかとか。とかとか。でもやっぱ洋服を着たりが一番好きですけどね。
感じかな。残業中の癒し。残業してる。確かに確かに。ね、確かにデザイン。私デザインのやつはまだグッズとか生誕 T ぐらいか。でもね、私ね、あんまりね、そうなんだよな。降りてきたらいいんだけどな。あ、AZUL。あ、それ、あれよね。マグジーのやつかな。好きですよ。マグジーは、なんかトップスが好きで、T シャツとかなんかトレーナーっていうかスウェットとかはよくマウジーで買う。わかりました。そう、なんか私のね、なんか好きな洋服のねブランドがあるんですけど、よく買ってる場所のルックブック、新しいウェブマガジンが私の好きな方がされてて、モデル、めっちゃ嬉しかった。なえなのさん好きなんですけど、インスタもフォローしてるんだけどね、メリージェニーっていうブランドと、ウェブマガジン見て可愛かった。うんうん、そうなんや、似合ってた。そうなんですよ、ポチポチしなきゃ。ポチポチしなきゃ。やっぱね、秋服、冬服、可愛いんだよね、もうね。まあ、どこも可愛い。でもほんと秋服冬服、もうそう、コートはね、コートをどれにしようか迷っている。やっぱでも直接見た方がね、ビビッと来たりとかあるんだよね。展示会行きたいんだよね。でもいつもね、そう、東京であるからね、行けないんだよね。いや、靴はねそんなに買わないんだよね。
届いて全然違った時、イメージとちょっと違うなって時は結構ありますよ。うん、結構ある。でもなんかでも見た感じと来てからもまた変わるし難しい。靴は特にそうだから、靴は、ね、あんまりオンラインでは買わないようにして。そう、意外と、あ、思ったよりピンクと思ったけど意外と紫だなとか。そうそう、そうなんだよね。しかもそのサイトによってはなんかすごいフィルターかかってる時とかあるし、光の加減とかで色も変わるしね。なるほどって。うん、でもね、直接見るにはやっぱり東京にね、大きなショッピングセンターに行かないと実物見れない時もあるし。でもね、いつもね、そう、東京でね、なんかライブとかあってもね、そうなんだよね。行ったことないな。うん。ライブの時はそうだね、あんまり。だからオンラインですね、主には。うん、そう、オンラインの強みはそうだよね。疲れない。疲れない。あと欲しいものがもう決まってる時はオンラインの方がいいかもね。決まってなかったらこうウィンドウショッピングでふらーって見て一目惚れとかはあるけど。うん、でもね、店員さんね、すごいなんか時々本当にすごい気が合う店員さんの時あるんですよね。この前すごい店員さんと、なんだろうな、気が合って、そう、あ、そう、波長があって、なんか最後なんか、じゃあお任せしますって言っちゃって、なんか思わぬぐらい、なんか気づいたら思わぬことになっちゃった。
なんかすごい私の多分なんだ思ってることがすごい分かる方だったのか分かんないんだけど、なんか進めていろいろ進めてくれて、で途中で急に全然関係ないんですけど、すごい肌が綺麗ですねみたいな全然関係ないんですけど、すごい肌が綺麗ですね、可愛いですねみたいな、いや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 みたいな、そして気づいたらもうそんな感じになっちゃった。でも別に後悔はしてないけどね、やっぱりなんかやっぱりその店員さんのおすすめのものって本当におすすめだったり、おすすめね、なのでね、いや、やっぱそういうのもあるのかなって。まあ嬉しかったですね嬉しかったですね。どうなんだろう確かに、うん、でもいい出会いだったと思うよ。自分では選ばないしね、おすすめされないと。サータン、うん、いいと思うカバンに、嫌な感じはしてないからいいねサタン、ミスターサタン、うん、ツボはね、かわいいよ。私はツボはかわいいよ。リップタイム助かる助かった、こんばんは、うん、リップ、これはあれ、B アイドル、ちょ、助かる助かる、助かっとるんやね。B アイドル。焼きもち。なんだっけ、焼きもち。ピンク、私はこの色が一番似合うの、この赤ともピンクとも言えないような、この色なんて言うんだ、私この色が一番似合う。でもこのリップの色がどれが似合うとかもね、分かるようになっただけでもね、すごい成長。
なんかイエベとかさ、ブレベとかあるよね。私結局分かるんだよね。でもブラウンメイク、ブラウンとピンクが似合うからブルベっていうのかな。オレンジメイクが似合わない。骨格とかもあるよね。ナチュラルとウェーブとストレートと。それもさ、ずっとウェーブだなって思ってたけど、なんかナチュラルかもって思ってきたんですよ。ウェーブって言われてること多い。そう、なんかね、ウエストマークのある、服が似合うみたい、ベルトがとかがあった方が似合うとか、見たの？その見極め方の動画を。そしたら何個？もしかして違うのかと思ってきた。なんか手のなんか手とかこう骨感が出やすいとナチュラルみたいな。見て、おー、じゃあナチュラルなのかなみたい。でも私すごい肩が華奢だから、多分なんか難しいと思う。難しい、判定に難しい人物。でもね、うん、まあでも最近洋服を似合う似合わん分かってきたから大丈夫だけど、ね、足はまっすぐだねって言われる。特に矯正とかしたわけじゃないんだけど、嬉しい。嬉しい。イエーイ。
イエイエイ。姿勢いい？姿勢が良くなった。まだ気抜いたら悪いけど、私ね、前なんか昔の動画見たのよ。STU 入って1年も経ってないぐらいの時のレッスン動画見たんですよ。リトルチャーミングトリップの時の、なんかあれだったらどっかファンクラブとかに載せようかなって思ってたけど、なんか見せれないほどなんか動きがちょっと動きがちょっとあれだし、姿勢も悪いし、なんか やめとこうってなったやめとこう。でし、こんな感じだったんだなって。もうちょっと考えます。なんかそこでそこの動きでそんななるみたいな完璧にもうダンスを知らない子の踊り方みたいな。今そこの動きを強くするのみたいな。ここよね。そう、特殊な動きをしてた。でもそれはあれだよ、あのかなりそのフリーレの時とかのレッスンだから、本番はもっと（笑）いい感じになってると思います。そうそうそう、なんか体幹がなくてふにゃふにゃしてる、ずっと動きが。体幹ってね、すごい大事なんよ。体幹がないと足を上げるのがめっちゃきつい。ありがとう。
今もね、でもまだまだですよ。痛感してますよ。いやいやいや、いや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 、痛感する日々ですよ。やっぱりダンスが、歌とか上手な方がやっぱ周りにいますのでね、痛感しますね。ありがとうございます。でもそう、歌もダンスもね、上手くなりたいとこう今までやってきて、ダンスの先生的には本当にずっと上手くなってるよって言ってて、その中でも成長が遅いんですけどね、めちゃくちゃ遅いんですけどね。でもそう、すごいやっぱりうまいと目を引くっていう方もいるし、でもなんかすごい見ちゃうというか、目に入るっていうか目で追っちゃうっていう存在もアイドルでおるし、そういう人にまずなれたらいいなって。なんかね、こう見てて心がざわみたいな。ってなる表現力を持つ人になりたい。ざわドキッみたいな。あ、そう、じわとか、じわドキッとか、なんかこう心に来るのってあるじゃん。今の何みたいなとかさ、なんかそういうのあるよね、きっと。楽しい曲はなんか見てて楽しいなって思ったりとか、切ない曲は
なんか見てて、う、切ないみたいなっていう感じの人になりたいね。試行錯誤頑張ります。ありがとう、ありがとう。表現者っていいですよね。表現者ってすごいすごいと思う。人の心を動かすのだからすごいよね。その力は、その力ってさ、すごいと思うんですよね。自信出てきたわ、みんなのコメント見て。すごいよね。だからそう、そうなんですよね。ダンスがうまいのレーダーっていうか、そこだけで見たら落ち込むこともたくさんあるけど、自分のできることをやろうって。語ってるわ、語ってるわ。でもそうなんだよね、ほんとやっと最近ちょっと本来の私に戻れてきたような気がしてね。ライブとか嬉しいですね。やっと戻ってきた感じがする。うん、見失ってた一時期。ありがとう。とても嬉しいよ。ありがとう。安心しました。イエーイ。夏バテ今んとこしてな。あ
ありがとう。ご飯、そう食べたんだけどお腹鳴ってるよね。消化してんのかな、お腹空いてるのかと思った。まだ眠くないね。うん、お魚の西京漬け食べました。西京焼き、あれ美味しいんですよね。コンビニのなんですけどね。夜ご飯でもそれだけだったから、ご飯なし。ちょっと少なかったかもしれない。あ、そうポテチね、もうないんだよね家に。どうしよう。うん、ポテチ食べようって思ったけどなかった。しかも私この前もう買わないって決めたっけ。ちょっと前にもう買わないって決めたような、決めてないっけ。本当に 食料的な意味で必要にしてるかもしれない。でも最近ね、なんかねポテチね食べてもね、なんか別に肌荒れしないんだよね。別に。それよりか、寝るときになんか横にして、横寝した方が肌荒れする。そう、なんかこうほっぺが当たるから。摩擦の方が私結構合わないっぽいね。そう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 、摩擦系に弱い。摩擦、そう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 、肌弱いですね。すぐ赤くなるし。実はそうなんですよ。そうだからね、マスクもね本当はそうなんだよね。マスクをしたら摩擦でそう赤くなる。
とあれよ、お湯で洗顔は本当にやばい。ぬるま湯か水で、冷水か。うん、それだけで全然変わったよね。なんか冬は本当に水はやばいけど、水あの冷水で洗顔はめっちゃやばいけど夏はいける。そうなんだよ。なんか冬ってさ、本当さやばいよね、冷たいよね、めっちゃ。お風呂はちゃんとお湯で、でも夏のさお水はさぬるいよね。なんか外に出なくてもその水がぬるくて外は暑いんだなって思う。一瞬私あのレバー間違えたかなって思うけど、ちゃんと水になってて間違ってないよね。そうだよ、昔はそんなことなかったね。太陽さんね、え今日暑かったね。本当に歩くだけでね、本当に汗が大変。そうなのよ。ね、本当よね。ちょっとずっと一日中外でお仕事の方もいらっしゃるもんね。本当に気をつけてくだされ。あれよ、なんか扇風機でも熱中症になるとかでニュースでね見たので、うん、個人ファンクラブできたよ。本当にね心配。ああ汗が冷える。え、扇風機しかない、気をつけて。汗が出なくなるのが一番やばい。あ、そうなんだ。じゃあ出てる分だけまだいいんだね。私はこのまで本当にハンディファンが本当にあの外で使うと逆に危ないってことを知って衝撃でしたよ。本当に衝撃だった。まけん今日高崎エアコにもそれをね言ったよ。
それを言ったよ。教えとかなきゃと思って。うん、やっぱ知ってるだけでね全然違うもん。反応？ちょっとどうやったかいな。どうやったかいな。いや、もう教えることに必死で、とりあえず言わなきゃって思ってた。教えなきゃって思ってた。とりあえず教えなきゃっていう気持ちだった。違うよ、そんなんだよ。違う。私は教えなきゃって思って、教えなきゃって思って、みんなに教えたんですよ。なんかわかんないけど面白い。そう、爽やか優しく可愛くだからね。違うよ。助かるって何？助かるって何？なんでそんな違い。眼福？眼福ですか？あ、眼福？眼福か。お腹満腹。私いつもそうなんや。福顔。
初見です。ありがとう。わかった、私あれができないんだよ。おこ顔、おこ顔ができないの。もっと。これはしません。これはしません。泣き顔。困り顔。難しい。難しいね。ふんふんふん
ふん。ふん。しゅん。終わり。何このベジータ何これ、なんかベジータベジータをやらせようとしている。でもなんか女優さんって今のもう一回やってみたいなことをもう一回できるんだって。私ね、できんのよね、再現できないんだよね。無意識にしたことをもう一回できないんだよね。今のもう一回やってって言った。いや、わかんない。練習慣れもある。確かにありそうだね。何をやるのだ何をやるのだ。セリフって難しいよね。あと引き出しの多さってすごい。こういう時はこういう表情をしたらいいとか。私演技できるのかな。わかんない。かわいいでしょ。かわいいね。なんか私そう演技なんだろうな、あれですよね、演技っていうよりかはなんかすごい自然体に、自然体に近い感じで、そうだったんですよね、その舞台の時は。
そうそうそう、そう私に近い感じだったから、演技っていうよりかは自然体だったね。だし、なんかもっとそう自然にするのが大事っていうのがあった。ナチュラルさが高尾さんが上手に演じてる。演じてるんかな今私、ある意味そうなのかな。それもそうかもしれないですね。あ、女はみんな女優よ。女はみんな女優よ。面白い。でも演技って恥ずかしさを持ってたらできないんだよね。そう。殻を破らないとできない。振り切った方がいいもんね。爆誕、爆誕、もしかして9月、爆誕するのか。でもあれさ、9月の占い、そう爆誕と書いてあるけどさ、何も爆誕せんかったらどうしよう。何かしら爆誕してほしいんだけどな。なんか爆誕したっけ。それか後々あれだったのか、あれがそういう意味だったのか、そういう解釈の爆誕だったのか。私カメリハランする本番みたいなのが結構苦手。本番で
エネルギーを全部注ぎたい。けどそういうわけにもいかないから、本番でカメリハは良くても本番で急に全然違ったことする。なんかあれ、なんでこんなことしたんだろうってこと。あ、でもあれですよ、自分だけの問題ですよ、自分だけの問題、本当に。あの目線間違ったとか目線間違ったりね、タイミング間違ったりね。でもライブとかは違いますけどね、ライブはねとかちゃんとレッスンとかリハとかからしとかんと。変わってくる。なんかね、そう、音楽番組の収録とかはそのカメラリハーサルみたいなして、その後チェックとかが入るときにテレビとかで流してもらえるんですよ、その時のリハーサルの様子を。それを見るのがね、なんかちょっと気になる。結構そこで気にする。結構その時とまた本番とで変わったりするんよね、カメラ割りが。そこでまたなんか動揺とかしたりする。ソロカットが全体カットになったりとか。いろいろありますね。
かは僕だけの勘だ、もう誰も眠ってしまうがいい、本当自分でいられて生きたすいません、オフバージョン、完璧なオフバージョンの歌い方しました。すいません。できる。完璧なる。でもちゃんとオフの時はこういう歌い方になりますよね。なんかあ夢の中ならみたいななりませんか。私がちょっと変なだけか。そう、なんか今日高崎彩子で話してるときに、なんか話の流れでさ、いやーほんと変わってるなって言ったらさ、いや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 って、サーヤンが言うセリフじゃないよってなったんです。だからえってなって、そうなの？でもやっぱりなんだろう、でもアイドルになる子ってなんか、まあ、ちょっとなんか変わってる子が多いよねみたいな話にもなったんですけど、ね、でも私は自分のことそんな変わってないと思ってるんですけどね。自分だけなんかな。私自覚本当にないです。私のね本当にね、そう、本当に自覚ない、変わってるって。こういう時に、どこがって言ったら、なんかいつもとか、なんとなくとか言われるけど、だから分かんないの。私がもう一人いたらな、わかるんだけど。私がもう一人いたら。あ、こういうとこ？あ、この発想が、この発想が
互いに同じだから気づかない確かに確かにそうだよね、お互い一緒だから気が合うって思うだけだよねなんか気が合うなこのことみたいな面白い。そういうことか。発想か、発想がちょっと変わってるのかな。なんか分かったかもしれない。あの意味が分かった。意味が分かった。今まではそのあのそう意味が分からんかった。そうなんだね。そっか。大丈夫です。私は変わりません。私はもう変わりません。それ言われたことある。去年の担当のマネージャーさんにが退職される前に変わらないでね、もう変わらないと思うけどって言われた。もう変わらないと思うけど、そうそうそう、もうそうこの感じでもう3年間やってきたから、もう3年間そんな変わらずやってきてたのもう変わるあれがないと思うけど、あまりその変わらないでねのその意味は分からずに、でも意思は伝わったからはいって言ったけど、とりあえず自分の泡でいいんかと。していく、あ、成長はしていきたいですよ。いろんな自分を見せたいし、そこはね、性格は変わらん。こんな感じでもよろしくお願いします皆さんこんな感じですけど、
りあえず本当に皆さんへのね愛の強さは強いです。出れき出れききた。みんながいるから私は存在してるんですよね。ってね、本当に重いよ。みんながいるからね、何でも頑張れるし、何が起きてもさ、みんながいるから ここにいるし頑張れるんだよね。諦めずに人になろうって思うんだよね。それはすごく確かなことなんですよ。それが全て。本当にみんながいるから私はこんな感じで自分でいていいんだって思えるし、自分らしくでさらけ出してもいるから、感謝よ。感謝の気持ち。ようもおっと。リバちゃん、神戸のヒッキーさん、コッペさん、ヒラ兄さん、マイセンさん、犬ちゃん、小山っちさん、ターヤンさん、タンタンさん、フジポンさん、タカオゴンヤンさん、ホタテ様、ミッドナイトシュガーさん、セイヤンさん、ロックオンさん、神戸のマーチさん、五十アップくん、メガバイトちゃん、キチーネさん、みつるんさん、メロンガシーさん、かたむつりさん、にのまるさん、えびすさん、ゆうさん、大西くん、みなちゃん、まさきさん、ねこのおかずさん、いなっちさん、ぎょうざぱんさん、たくらくさん、かんてさん、けりーさん、ありがとうございます。ありがとうございます。
イエーイ。本当にありがとう、みんな。嬉しいわ、みんなに会えて。嬉しいわ、私の一生の財産や。嬉しいわ。本当に嬉しいわ。いつも思ってるんですよ。いつもそうやって思ってるけど、言葉にしてはあんまり言ってないかも。言ってるっけ？思ってはいるんだけど、ね、配信終わった後とかも思ってる。うん、できるだけ言葉にして伝えますね。照れちゃいますね。でもそう、私ね、照れるんですよね。変顔してないです。そうなんですよ。え、本当だ。12,000人。びっくり。ありがとうございます。自分の言葉をね、言おうとしたらさ、私涙がね出ちゃうんですよ。だからなんとか気をつけないと。スンってならないと。難しい性格をしている。じゃあ終わります。バイバーイ、おやすみなさい。